Friday. 本日の TIP 島公演にお越しいただきまして誠にありがとうございます。出演予定の TIP 島ですが、一身上の都合により本日の公演を欠席とさせていただきます。直前の発表となり大変申し訳ありません。子供の頃、理科の先生がこの宇宙ですら終わりがあるって言っていて、怖くて息が荒くなりました。けれど、最近とあるアメリカの映画を見ていたら、時間は一つではなく、過去と未来と今が同時並行的に存在するって言っていて、それでちょっと安心しました。もしかしたら、いずれ終わるこの春も、死んじゃったゴンタもずっと存在しているんだって。Thank you.
終わったら私たちどこに行けるんだろう。これは私たちの終わらないけど始まりもしない物語。Side B。 ある春の日、私たちの住む山梨県に大きな柴犬がやってきました。大きいと言っても多分みんなが思っているよりずっと大きい柴犬。高さ48メートル、つまり柴犬の見た目をした怪獣。おはよう。あ、おはよう。今日は天気いいから天狗よく見えるね。私やっぱ慣れないな。そっか、私もう慣れちゃった。もうないんじゃないかな散歩。てか今日水曜日なのに早いんだね。どうしたの？ううん、なんとなく。ゆずきりんは同じアイドル研究会にいる地味な子。挨拶だけはするけどそんなに喋ったことはない。いや、いたら喋るけど特別な友達ってほどではない。忘れられがちな子。あ、おはようございます。おはよう。みなみさん、今朝もお家の？え、あ、そう、手伝い。早く終わったから早く来たの。最近はちょっと復興バブルも弾けちゃったしね。あ、そういえば、はい、ですね。観光客も減っちゃいましたしね。はあ、私の高校生活4年間、ずっとあれに振り回されっぱなしだったよ。南愛理さんこそほとんど喋ったことのない、同じアイドル研究会の浮いてる人。っていうか、周りのほとんどが喋ったことない。旅館経営の実家が忙しいらしいっていうのもあるけど、多分他人にあんまり興味ないから私も興味は持たない。わ、早いじゃん。ウェイ。ねえねえ、知ってる？メミちゃんが言ってた部室の怖い話。怖い話って小学生じゃないんだし、私19歳だよ。何にもないロッカーの中から急に音楽が流れてくるんだって。まあ普通にあの下にまだ死んでる人いるんだし、幽霊の1人や2人出るんじゃない？うわ、グロ、えぐ。てかもう早くないって、一限始まるから5年も高校行きたくないって。アイダアランはちょっと軽薄。人を悪い気にはさせないんだけど、たまに目が死んでる。確か南さんと幼馴染って聞いた。それくらいしか印象がない。で、この子もやっぱり同じアイドル研究会に在籍している。邪魔。何朝からぼさっとしてんの？あ、メミちゃんおはよう。ごめん。ここ犬臭くてやだ。私たちよその人に犬臭いとか思われるのかな。ああ。なんかさ、慣れちゃったよね私たち。同じ匂い。なるほど。悪くないかも。何？なんでもない。今宵メミは自分だけが大切。やっぱりアイドル研究会のメンバーだけど、この子のこともあと3ヶ月後、卒業して2年3年経ったら名前も思い出せなくなるんだろうな。そうそう、最近彼女がこんな話をしていたみたい。部室のロッカーを開けたら何にもないのに急に音楽が聞こえてきたの。怖い曲？いや、違うけど、なんか気味が悪かった。そう、この前はこんな感じの曲。Side A。
変ご迷惑をおかけしております。リプトーメンバーですが集団食中毒の可能性があり、現在原因を探っております。なお今後のライブイベントの予定の決行も未定となっております。申し訳ございません。サイド B。 ところでこの前の文化祭、私たちアイドル研究会は歌や踊りをしないであの柴犬天狗についての研究発表をしました。だって歌とか踊りとか恥ずかしいから。でも学校には PTSD にかかって一回も登校できてない子もいるし、身内が亡くなった子もいる。もしかしてちょっと無神経すぎたかな。私たちアイドル研究会は2年前に現れた柴犬天狗について調べました。巨大柴犬の正式名称はとにかく天にいる犬ってことで、天狗って誰かが呼び始めて、それが通称として広がりました。天狗はどこからかやってきたのかわからないけれど、2年前のある日急にこの山梨県に現れて数十分の通称散歩をしました。全高48メートルの天狗は何をエネルギー源にしているのか不明とされています。ですがその大きさを支えるのに大量のカロリーを必要とするため、2年前のあの散歩以来ずっと寝ています。その被害は甚大で、町の中心部は今も再起できてないほど崩壊、死者数約1200人、重軽傷者約4000人を超えると言われています。あ、ごめんなさい、やってくるの忘れちゃいました。ところでこれはさすがにレポートに書かなかったことだけど、寝たままの巨大な天狗は私たちをこの田舎町から出さないよう見張っているみたいに私には見えた。あとちょっとで卒業だっていうのに、お前たちはもうどこにも行けないんだよって言ってるように見えた。あとあともう一つ、この町では犬が好きって言いづらくなった。放課後にダラダラお菓子を食べている時にだって、そんなこと言ってたら確かにロッカーから音楽が聞こえてきた。サイデイ。ピンピンピンパラパラパ、ピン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 パラパラパ、ピンピンピンパラパラパ、ピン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 パラパラパ。Keep going there.
A 全員事務所のロッカールームに向かったのを覚えています。それからパッタリと消えてしまったんです。そうですね、密室です。ロッカールームから出たなら確実にわかります。様子ですか？いえ、まあそろそろ終わりを迎えるってみんな少し気が高ぶっていたくらいですかね。サイド B。 うん、確かに聞こえたよ。なんか楽しげな歌。そうでしょう。私変人扱いされちゃったんだけど、聞こえたでしょ。お、何メミちゃん、いつもよりご機嫌？え、そう？何？いいことあったの、メミちゃん？ねえ、怪しい。え、浮いた話だったりして？ないでしょ。お化けの話、みんなが納得したから喜んでるんでしょ？知らない。お化けじゃないし、あれ。つーか、結局高校3年間何も起きなかったじゃん。なんか大きな話題とかないのかな？天狗の散歩、あったじゃん。いやいや、私たちのこと。結局、高校3年間私たち一度も歌も踊りもしなかったね。記憶から消えてく思い出すらないなんてな。そういう話したいわけじゃないんだけどな。まあそうだね、アイドル研究会なのに、あ、愛理ちゃんに悪いことしちゃったかな。なんで？留年先輩がどうしたの？なんでもない。なんか言い間違えただけ。アイディアあるよ。青春ごっこ、映画見たの。青春ものの映画だったら屋上でこんなこと話しててさ、叫ぶの急に。ああ、ありそう。めっちゃやりそう。なんか目標叫んじゃったりさ。不安のこと叫んだり、男の子に告白したり、テレビで見た。ねえ、やってみて、青春ごっこ。え、私？いやいや、ミミちゃん、言い出しっぺがまずやりなよ。え、やだよ。ゆずきちゃんやって。え、どうしよう、私言うことなんかない、無理。私は今実はダメだ。やっぱり恥ずかしい。青春とか大声とかダメ。超恥ずかしい。ねえ、っていうか今天狗ちょっと動いた？怖いこと言わないで。青春ごっこはさすがにキモいよ。おー、いたんだ、愛理ちゃん。うぃー。先輩から可愛い後輩たちへの忠告。このしょうもない部活以外で他に友達作った方がいい青春を送れます。南さん別に先輩じゃないじゃん、同級生じゃん。人生の先輩。そういえば例のお化けの話。お化けじゃないって。多分ほら、ここ一応アイドル研究会じゃん。昔はちゃんと活躍してたんだって。で、そこのなんとかでアイドルグループの歌が夜にたまに流れるって噂。やっぱ怖い話じゃん。サイデイ。銀河に広がる無数の星々、重力による星々の収縮はやがて限界値を超えると全てを飲み込むブラックホールとなります。物質、光、全ての記憶、何もかもを飲み込むブラックホール。詳しくは天文物理学の本でも読んでいただきたいのですが、近年の研究ではブラックホールに飲み込まれたものはホワイトホールによって保存されているという説が有力とされています。そのホワイトホールがある場所に関しては様々な議論がなされていて、例えばそれは宇宙に浮かんでいるのか、もしくはそれは思いもよらない場所にあるのかなど、様々な推測が理論物理学上ではなされております。記憶から消えてく思い出もないなんてな。少し遅くなった帰り道、ふと群青の空を見上げたな。なんだか思い出してしまったんだ、君のこと。ああ坂道を登る、I'm not afraid to die.
Side B。 ねえ、めみちゃんのこと。ん？どうしたの？なんか、もしかしたら違うかもなんだけどさ、あのさ、秘密だよ。ん？最近さ、私、C 組の剣道部の。もしかして大木くん？噂本当なの？秘密だよ、絶対。特にめみちゃんには。サイド B。 ぼんやりしてるよね、一人になると。知ってるでしょ、ぼんやりするの好きなの本当は。もったいな、ちっちゃい頃からそうだった。で、そうやって貴重な高校生活が終わってく。辛辣だな、いっつも。私なんかと一緒にいるから普通に行くっしょ。なんもやらなかった、3年間も。私は4年間だけど。文化祭のしょうもない研究発表くらいだったね。歌も踊りもしたくないからね。ねえ、残念だった？ねえ、どう？私はちょっとはやってみたかったんだよな。愛理ちゃんもいたし。いや、ないないない。面白そうじゃん。可愛い服着て歌って踊って昔みたいに。いつの話だよ。てかアイドルって。あ、こんな時間、家の手伝いに帰るわ。お先。ごめん。1年くらい前、朝ドラの影響とかもあって地下アイドルが流行ったみたい。それで私たちもアイドル活動をしたいって、その時代の先輩たちが作った部活がここ。そのブームは過ぎて名前だけが残ったこの部活に私たちは入りました。つまり体のいい帰宅部。確かグループ名はトップ、なんだっけ。サイデイ。ティップ等の事務所にある私のロッカーがヘンテコになったのは先月くらいからでした。最初に私の練習着が消えていて大騒ぎしたのを覚えています。それから文房具、お化粧ポーチ、運動靴、次々といろんなものがなくなっていき、やがて今宵めみちゃんがいなくなりました。そしてロッカーの中は昔長野遠征の時に見た天の川よりもはっきりと無数の星々が踊っていたんです。
Side B. グループ名？確かね、お茶みたいな名前。トップティーじゃなかった？そうそう、トップティー。ねえ、私たちさ、ほら、3年間何もなかったしさ。何もなかったのが良かったんじゃないかな。え、なんで？なんでって言われても、何かあったらそれって終わっていくってことじゃん。とにかくさ、もう卒業なんだしさ、やろうよ、トップティー。なんだか、何かが、何か楽しいことが、始まる気がした。Side B. 話って、なんかやだ。めみちゃんさ、ね、待って、今また動かなかった？天狗。あのさ、めみちゃん、SNS で言ってる人もいる、天狗。そうだね、うん、そうだね。でね、めみちゃん、私ね、ねえ、りんちゃんも聞いた？え、何？あ、私の話先に。間、あの子が一回ぐらいトップティーやりたいって。今から？だって卒業まであと3ヶ月だよ。青春だって恥ずかしいね。ねえ、面白いのかな、そういうの。Side A. 犬の鳴き声がしてびっくりしたんです。それで恐る恐るロッカールームに入ったんです。犬なんかいませんでしたが、アイダーランのロッカーが開けっぱなしになっていました。だらしないなって思ってロッカーを閉めようとしたところまでは覚えているんですけど。え、ロッカーの中？なんか楽しそうでした。誰かが妄想した青春の1ページを写真で切り抜いたみたいに。
Side B。 え、宮園もやりたいの？いや、いや、いや、別に。なんか、でも忙しくした方がいいのかなって。だよね、青春。青春。ああ、青春。え、やだ。めみちゃん、なんかキモい。秘密、守れる？え、何？怖っ。青春ってあの屋上から叫ぶみたいなやつ？めみちゃんまたやるの？あの青春ごっこ？やだ、宮園やりなよ。え、私？私やったんだから、宮園も。え、何叫ぶの？青春の悩み。やらなきゃダメ？ダメ。私。ダメ、もっと大声で。私、全部、ここで。全部、ここで。全部、ここで。これで終わりなの嫌だ。音は大気の振動。けれど、その声は全高48メートルの天狗に遮られて、どこにも届かない気がした。それで寂しくなっちゃって、誰も笑わなかった。なんか宮園、滑ったみたいだね。だからやりたくなかったんだよ。でも、あのさ、あの、さっきの話、あの、間の話、私たちも。え？何言ってんの？いや、あのさ、私さ。私も、トップT、3年間の青春の思い出に、一回ぐらいやってみてもいいかな。かっこつけたい人ができた。なんだかワクワクしちゃった。何かが変わるかもって。そしたら私にも見えた。天狗がちょっと動いたのが。Side B。 え、嫌に決まってんじゃん。つかなんなんトップティーって。いや、うん、そっか、ごめん。当たり前じゃん。やだよ、留年より恥ずかしい。でもさ、せっかくこの部活入ったんだし。いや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 、体のいい帰宅部、どっかに入れって担任が言うから入っただけ。家の手伝いに差し支えないし。あのね、私はちょっと憧れてたアイドル。お、後輩、恥ずかしげもなく言うね。もう3ヶ月で卒業だし。いや、やりたきゃやんなよ。お、参加してくれるの？だから私はしないって。でもやりたいなら4人でやればいいじゃん。幼馴染の高校3年間の思い出、青春。いいじゃん、見に行くよ絶対。で、あんたはなんでボサッとしてんの？一緒にやるんでしょ？断るって分かってるのに。アランちゃん、南先輩も誘いたいって。うわー、うざいな。私は実家の手伝いで忙しいし。アランちゃん、先輩がアイドルに憧れてるって言ってましたよ。悪いことしたって。は、何言ってんのあの子。ごめんって言ってました。は、うざ。幼馴染みたいでいいよね。Side A。 今宵メミに続いて、アイダーラン、ユズキリンも消えました。私、この前の留学先で学んだんです。理論物理学上では、相対性理論の矛盾点を解消するために多次元宇宙の存在が否定できないということを。その多次元宇宙では夢と現実の区別はなくなるって。でもアイドル活動って夢みたいなものだし、私たちこの3年近くいつだって違う次元にいたのかもって思いました。Side B。 でもさ、私覚えてるんだ。4年前アイドルやってみたいって入部しようとしたの愛梨ちゃんだって。でも天狗の事件もあって、実家忙しくなってできなくなったの私知ってるよ。私たちがぐうたらしてるせいで文化祭も適当な報告会になっちゃって残念がってたの知ってるよ。素直じゃない性格もずっと知ってるよ。それで新生トップ T は、ようやく今更だけど、動き出しました。3ヶ月後の5月29日に、体育館を借りて、
最初で最後のコンサートもするって決めて、私たちは今友達だった。青春ごっこ超楽しい。これは夢ではなく現実。私たちは毎晩練習をした。南先輩も実家の手伝いをたまに休んで練習に参加した。先輩たちが残したいろんな曲を試した。いろんなことを話した。私たちもしかしたらどこかに行けるかもって。でも私たちはいろんなことを話しすぎたみたい。例えば恋の話とか。
翌日、どういうわけだか、今宵めみちゃんは練習に来なかったし、ゆずきりんちゃんは泣いていた。だから必要以上に人と仲良くしちゃダメなんだよな。そう思った瞬間、天狗が2年ぶりに目を覚ました。緊急速報です。皆様ご注意ください。ただいま山梨県山間部においてティラニスラクスファミリアズシーバジラ、通称テングが動き出したとの情報が相次いでおります。テングは全高約48メートル、体重約510トンの巨大な柴犬の姿をしており、市街地を破壊しながら散歩を始めております。近隣にお住まいの皆様は速やかに安全な場所に避難してください。また近隣の都道府県にお住まいの皆様もテングの動きには十分注意してください。政府は緊急対策本部を設置、ただいま天狗の対策を検討中とのこと。最新情報は続きお伝えいたします。ラジオは切らないでください。現在判明している通称天狗の被害状況は、死者33名、重軽傷者400名以上。やば。他人事ではありません。これは全てあなたの責任。私？楽しいことが始まればその後には必ず辛いことがあります。仲良くすれば傷つけ合う。分かってる。人を愛せば愛するほど必ず辛いことが訪れるってあなたは知っていましたよね。犬を飼ってる最中は楽しいけれど、犬は必ず先に死んでしまう。分かってる。だからあなた毎日一度逃げたのでしょう。なのにまた同じような辛い目に進んで会おうとしてる。だから天狗は暴れ始めたのです。そうだよね。アイドルごっこやろうなんて夢見ちゃってバカみたいだったよね。やっぱりね、どこかへ行けるかもなんて思っちゃった私が悪かった。そうだよね、私たちは何にもできない。どこへも行けない。ああ、もう何もかも全部嫌になっちゃった。Side A。何？ずっと寝てた？なんか犬いなかった。でっかい柴犬。あれ夢でしょ？私も見た。山梨に大きな柴犬がいて、私たち同じ学校に通ってて。愛理ちゃん留年してた。あれなんで？かっこ悪い。失礼。名前はゴンタって言いました。私が生まれる前から家にいた子。犬種はシバ。私の兄弟、私の親友。私が落ち込んでいると耳を横にして鼻をこすりつけてきた子。悲しい時お気に入りのおもちゃを持ってきてくれた子。プライドが高くてやきもち焼きだった子。もうおじいちゃんだったからずっと覚悟はしていたんだけど、それでもずっとぽっかり開いた穴があります。ライブは楽しいけれど、楽しんでいるとどこかで申し訳ないなって気持ちがあったりします。私だけ楽しんじゃダメ。ゴンタが焼き餅を焼いちゃう。今でもしょっちゅう夢に出てくるゴンタ。むしろ死んだことが夢だったらいいのに。で、寂しくて寂しさを埋めるためにティップ塔に入りました。でもあと3ヶ月でそれもおしまい。私、どうしたらいいんだろう。なんか、ゆうかちゃん、変。
大丈夫？5月29日もライブをしないとなりません。そのためにはみんな仲直りをしないとなりません。明日も明後日も来週も来月も来年も10年後も20年後も100年後も私たちは青春をし続けなければなりません。さあ次の5月29日まであとわずかです。急がないとなりません。練習をしましょう。ミュージックスタート。状況を整えよう。まずここどこなのか、あとなんでみんなが同じ夢を見たのか。怪獣みたいな柴犬がいて、愛理ちゃんが留年してて、あとこの人なんか狂ってて、私やだ。どうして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 、なんでみんな平気なの。せっかく楽しかったのに、せっかく盛り上がってたのに、あとちょっとで全部終わるとかなんで受け入れられるの。殴るよ。そうだ、本間さんぼこしに行こう。みんなでね、バットとかメリケン柵とか持ってない？アリちゃん、そうだ、オーストラリアでブーメランとか買ってきたんじゃない？私だって寂しいよ。でもそういう話だったじゃん。それみんな知ってたから頑張ったんじゃん。だからロッカールームにインナースペースができた。多分ゴンタが私たちをそこに閉じ込めてくれた。え、何？ゴンタ？インナースペース？ずっと終わらない日常、どこにも行かないでいい日常。戻ろう、もう一度。山梨県のあの村の物語を終わらしちゃダメ。私とゴンタでもっと完璧なインナースペース作るから。23区中のライブハウスを借り切ってやったぞ。これで貴様らインディーズのアイドルどもは国立や八王子のライブハウスでしかライブできなくしてやったぞ。大変、メジャーレーベルがアイドル業界を乗っ取ろうとしている。私たちの青春が、楽曲派おじさんたちの生活が壊されちゃう。助けて助けて、青春戦隊。ドアにとどまる武木留年、青春ブルー南愛理、動かざること地味なる支援、青春パープル柚木凛、チャラき輝き一輪のごとき、青春イエロー相田アラン、若き甘えがうなりをあげる、青春ピンク今宵めみ、そして宮園くん、君もそうだろ。え、私も？そうか、若き獅子王は迷える思春期、青春レッド宮園優香、果てなき青春スピリッツ、青春戦隊ピップド。ちょっと待って、ちょっと待って、何これ。え、私地味とかすごい、ムカつく。いや、インナースペースってさ、夢だからさ、自由だからさ、なんかほら。え、私これちょっと好き。もうちょっとティップトーらしくしない？私じゃあ自由ならこんなのやりたいな。柚木みくるです。1分間で一番可愛いアイドルを決めるアイドルブレイキングダウンオーディションを開催したいと思います。今回もアイドルハングリー精神を持った二人の素人アイドル自慢の猛者たちが来てくれています。相田さん。あ、ドイツが来ようが叩きのめすだけっす。は、雑魚が何ほざいてんだよ。あ、それではオーディション参加者の方お入りください。
それではお名前と意気込みをお願いします。まずはそちらの方から。南愛理、アイドル経験は地下3年。この中で一番可愛いやつとやりに来ました。こういうカスは相手したくないです。ゆずきさん、俺とスパーどうすか？あ、お前何上等こいてんの？やる？いいよ、やるか。おい、続きまして、そちらの方。今宵、メミ。アイドル経験はあるの？アイドル歴は、はい、ストリートで、可愛さなら誰にも負けたことありません。武器持った10人に囲まれても沈めたことあります。あ、てめえ今笑ったか？本当のこと言えよ、青二歳が。やるが？おい。ゆずきさん、俺こいつとやっていいすか？あんたも殺し合いに来てんだろ。いや待ってくださいよ、俺がこいつとやりたいっす。雑魚同士でチンタラやってんじゃねえよ。あ、てめえ誰？てめえみたいのはずっと地底で初恋サイダーのカバー歌ってればいいんだよ。てめえなんなんだよ。こんな感じ、どう？え、うん、いや、うん、どうっていうか、りんちゃん、ティップトーなんだって思ってたの？だって地味とか言われたし。じゃあ私、徹子の部屋やりたい。私じゃあ、ディーバのティップトー。ちょっと話まじっかりさないで。ねえ、やりたいこと言ってるじゃん。ね、私の話まだ終わってないよ。ディーバはティップトーのための自分勝手なこと言いすぎ。このままじゃティップ終わっちゃうんだよ。私の話まだ終わってない。聞いてよ。聞いてってば。ティップトーのみんながいつの間にか好きになっちゃって、終わってほしくなくて、ロッカールームの異変が起きた時になぜかゴンタが現れました。ゴンタは真っ黒な瞳と濡れた鼻と小さな前足でこう私に伝えてくれました。もう大丈夫、君のこと傷つかないようにずっとずっと守ってあげる。ここは君のインナースペースにつながっている多次元宇宙なんだって。ここならティップのみんなもファンのみんなももうどこにも行かせないって。だからここは私とゴンタが作った、私たちが永遠に続く、私たちとみんなのためのインナースペース。ここは始まりもないから終わりもしないインナースペースのはずでした。サイ B、 天狗情報の続報です。通称天狗は黒岳方面を北上、天風高等学校付近を散歩いたしました。被害者の数は不明、校舎に残っていた数十名の生徒が行方不明との報告が寄せられています。引き続き近隣のお住まいの皆様は速やかに安全な場所に避難し、身の安全を確保してください。私の友達は誰にも興味のない人だと思っていました。誰とも、幼なじみとも一歩距離を置いている人。だって誰も傷つけたくない優しい人だから。天狗が襲ってきた時、みんなが逃げるまで天狗の気を散らすために大声を出して誘導して最初に食べられました。私の友達はなんかチャラい子、いつもうるさくて、でも目が死んでいる子。だっていつも周りを見て
みんなの意見をちゃんと聞こうとしているから。天狗が襲ってきた時、みんなを逃がそうとして振り向いたらもう消えていました。私の友達は自分が大好きな子だから他人のことなんか興味ない風に見えちゃう子。でもそれは強くて厳しくて誰よりも情熱的だったから。天狗が襲ってきた時、とっさに仲良しの友達をかばって天狗に食べられていきました。私の友達は同じ部活にいる地味な子、挨拶だけをするようなモブキャラみたいなおとなしい子だって。誰よりも人を愛せる子だから。みんながいなくなっていったことで泣きながらごめんねごめんねって言い続けて天狗に食べられていきました。ねえ、私たちのこと邪魔だったの？そんなことない。そんなことないよ。みんなを傷つけたくなかっただけ。自分が傷つきたくないだけじゃん。違う。これ以上バラバラになってほしくなかったの。そのせいで私たちどこにも行けなくなっちゃうんだよ。でもずっと一緒にいられるよ。ずっと一緒に青春を送れるよ。私、でも、そういうの違うと思う。それって、エゴイスト。それでみんな天狗に食べられて死んじゃった。私一人みたいじゃん。嫌だよ、一人は嫌だよ。ゴン太、助けてよ。昔みたいに私と一緒にいてよ。何時間でも撫でてあげるから。もう無理やり洗わないから。朝もちゃんと散歩連れて行くから。変な服着させないから。私を一人にしないでよ。私、みんなと一緒にまだまだライブしたいんだよ。嫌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 だよ。ねえ、今、どうしたいの？眠りたい。寝てたい。お布団にくるまって。それがゆうかちゃんの青春？もうどこにも行きたくない。行かないでいい。始まらなければ終わらない。飼ってた犬死んじゃって辛かったんだよね。わかるよ。わかるけどさ。ゴン太が寂しそうなんだもん。うん。でも今、一番したいこと言ってよ。友達でしょ？ねえ、ゴン太、私、みんながずっと笑い合えればそれでいいって。それが青春だって。もしそうなら、壁の中の作られた箱庭でもいいって。間違ってないよね。傷つけ合ったり、悲しくなったり、バラバラになったり、そういうのはいらないって。ねえ、ゴン太聞いてる？頼りある仲間ってほどじゃないけど、ここにいるみんなでいろんな思い出を作ったんだけれど、全部ゴン太が、私が壊しちゃった。これでもうティップトーは終わらないけれど、始まりもしない。何もかも、こんな曲もあんな曲も。
私さ、もうさ、大丈夫。大丈夫だからさ。わかってる。コンタ、ありがとう。私を守ってくれてたんだよね。でもさ、もうお前は死んじゃったんだよ。ごめん。けどね、お前が食べちゃったあの子たちは、まだ生きてるんだよ。ごめん。ごめん。コンタごめん。私、もう大丈夫だから。ねえ、うっそ、天狗消えた？っていうか、ねえ、あの、大丈夫？サイド B。あー緊張するわ。先輩は堂々としててよ。何緊張してんの？だってふざけてお客さん呼びすぎだよ。何この数。何？みんな緊張してないの？うん、大丈夫。私まだ頑張れる。あとちょっと。それからも。何言ってるの？あ、なんでもない。っていうか、いい加減仲直りしなよ二人。いや、ない、仲直りはしないね。うん、そう決めた。仲直りとかじゃないから。まあ二人がいいならそれでいいんじゃん。そろそろ時間。最初で最後のライブだからリーダー決めない？じゃあ年上の私がやる。ダメだよ、こんなところで緊張してるんじゃ。あ、私緊張してないから私やる。たまに大胆だよねこの人。よし行こう。うわー、やっぱ緊張する。それじゃあ今日も一日頑張りましょう。せーの。本日お越しのお客様へ、私たちトップ T です。ここが私たちの青春、私たちのインナースペース。最後まで見ていってください。Thank you.
宵めめちゃんは強い子だから本当に助かりました。今はもうちょっと勉強に頑張って浪人してでもいいから東京の大学に行ってもっとかっこいい彼氏作るんだって笑顔で私に言ってきました。しばらく会えないかもだけど仕方ないよね。南愛理先輩は実家から出てちょっとだけ東京でアイドルをやってみるって言ってました。最近はアイドル活動も経済的に厳しいからどうなのかねなんて彼女らしいドライなことを言いながら。アイダーランはどうしていいかわからないからとりあえずバイトして海外旅行に出るなんて言ってた。なんかお調子者だし心配だな。宮園優香ちゃんも似たような感じ。どこにだって行けるって鼻息荒くニコニコしてた。今から離転して獣医の大学受けるとか言い出した。変な子。私はどうしようかな。受験は推薦で決まってたし、とりあえずトップ T の最初で最後の公演がある今日まで何も考えられなかったな。別に趣味もないしな。自由ってな。私も剣道でもやってみようかな。まあどんなことだってできる。キャンバスは白いからどれだけ背伸びしたっていいし。
そして物語は始まって終わりました。でも一つの物語が終わったらもう一つの物語が始まる。Side A。 本日のティップ島公演にお越しいただきまして誠にありがとうございます。先ほど出演キャンセルのアナウンスをさせていただいたティップ島ですが、メンバー、スタッフの話し合いの末出演させていただくことになりました。皆様には再三のご迷惑、大変申し訳ございませんでした。引き続きティップ島のライブをお楽しみください。物語が終わったら新しい物語が始まる。ところで私ん家に犬が迷い込んできた。どうしようかな。
お越しいただいて本当にありがとうございます。ありがとうございます。そう、今日は天狗っていう公演だったんですけど、結構ね長めのお話だったんですけど、どうでした？みんないやでもやっぱり時間がね増えるとちょっと緊張も高まってる。うん、あとこの間4人だったけど今回5人でできたから嬉しかった。そう、なんか今回はねブレイキングダウンのところとか戦隊もののところとかそういうめちゃ面白いシーンもありつつ、ね、ちょっと感動するようなシーンもあったりとか。そう、私は夢日和やってる時に夢日和いい曲すぎるみたいな。この公演を通してよりなんだろう、なんか曲の良さみたいなのすごく染みてね、楽しかったなと思います。皆さんそれぞれいろんな感想あるかと思いますが、一人一人なんかこういろんなもの感じてもらえてたらいいなと思います。ということで本日は本当にありがとうございました。ありがとうございます。